ごきげんよう、リオロスです。それでは本日もときめきメモリアルガールズサイドセカンドキスやっていきましょう。はい、いやーもう3年生になりまして、泣いても笑ってもあと1年ですね。うん、気合い入れていきましょう。はい、前回はなんとかひかみくんのハートブライカーを防ぐことができたと思いますが、はい、そろそろてるくんも危ないと思うんだよね。しばくんはなんだかんだで誘ってるんですけど来てくれない。あ、そういえばランブル坊主が5月にあるって言ってたよな。確かランブル坊主が5月にあるから5月はしばくんを誘う。うん、4月どうしようかな。クラシックてるくん聞く？どうなんだろうな。ビートルマンって何？カブトムシ？あ、カブト、これは誰と連れて行ってヒーロー、ビートルマン、うん、アクション映画かな。まあいいでしょう。あ、ストレスがいい感じで赤いですね。うん、このままひそかと遊んでストレスを上げていきましょう。なんで友達と遊んでストレス上がるね。上がってるね上がってるね。あ、ガソスタで鍛えた運動がそうとうとう100を切ったな。うん、たまにはやんないとダメか。まあ、とりあえずは、てるくんを誘いたいけど、あ、サメが来てるね。うん、臨海地区の水族館で新しく巨大水槽が増設されました。ジンベエザメが大きな水槽内でゆったりと泳ぐ姿を間近で見ることができます。なかなか見られないジンベエザメの生態を観察してみよう。はい、そしてまたやってる羽ばたきグランプリよしよし、じゃあてるくん行くか。クリス、そろそろクリスくんにも怒られそうな気がするけど、まずはてるくんだな。ではてるくんね、あんまりデート誘って僕のことを好きになられても困っちゃうんだよなリアルで言ってみたいセリフだよな。僕のこと好きになられても困っちゃうなみたいなさあ来いよ。あれ、いない？もしもし。あ、いたいたいた。私だよ。喜べ。番号見りゃ分かる。あ、ようやくその段階。なんかようやく2段階目。来週。あ、あ、違う。そんな先で忘れる。27に。水族館か、水族館も行ったしな。城とかどうすか下手なとこ誘ってこないっていうあれもあるけどな。あ、いや、ここはちょっとクラシックコンサート誘ってみるか。クラシックコンサートってどれだ、ライブハウスか。違うな、イベントホールだな。イベント会場。一体誰をクラシックに誘っていいかわからないから、とりあえず君を誘ってみる。27日にイベントホールに行かないか。あ、これいいやつでしょ。オッケー的なやつでしょ。そうかな。そうだ。うん。なんか企んでるだろ。企んでるね。企んでないか、企んでるかと聞かれたら企んでますね。まあ、君のハートブレイクを防ぐためです。はい。じゃあ駅でよろしく。遅れたらチョップな。チョップどうぞ。華麗なカウンターを決めてやろう。うん、さあ、ストレスいいね。運動か。じゃあたまにはやるか。運動して、あ、神様に聞いてからにしよう。神様どうすか、勉強と運動どっちがいいですか。神様、勉強は普通だね。健康いいよ。あ、オッケー、じゃあ健康しよう。運動したらストレス下がるよね。下がんないなんで君は運動してストレス上げてるんだい。クリス君だ。クリちゃん、お、いけたデート一回も行ってないのに。クリちゃん。あ、リオロスちゃん、一緒に帰ろうぜ。うん、帰ろ帰ろ。もう君ほんなら意外と忙しいはずなんだけどな。うん、腕組みオッケーやで。あ、本当、やっとくやっとく。以上、それじゃ行こう。グーちゃんと楽しく下校した。あ、楽しい内容がないある時とない時ってなんであるんだろうな。あ、運動は結構上がった。よし行くぞデート。服装か、服装。前回はこれで誰と行ったんだっけ
まあ多分これで、うん、天地くんと言ってるから下手に変えるとわけわかんなくなるからこのままでいいや、はい、このままでいいや。下手に変えてまた天地くんとデートの時うっかり元に戻しちゃうとやばいからね、うん、あ、佐伯くんも生きてる、やばい、チョップ確定だね。ごめんね、待った。いや、今帰るとこ。新しいな、それ。そっか、お疲れ、ごめん。あー、痛い。ほら、行くぞ。おう。お前、その格好さ。その格好、はい。どうかな？いや、お前が変。お前が変。服普通。新しいな。え、何がダメだったの？ここ今。季節的にダメだったってこと？なんか人多いな。なんだったんだろう。それともこのエレガントがとても嫌だったのかな。まあまあいいか、うん。へえ。席はここだ。うん。前ちゃんと見えるか。ああ、その辺はちゃんと気配ってくれてるんだ。見えますよ。うん。おお。いいなあ。久々に行きたいなあ。うん、クラシックのコンサートか、最高だろう、これ最高だよな。ああ、生で聞くのと CD じゃ全然違うんだな。そこそこ、そうなんだよ、そう、そこだよ。よかった、佐伯くんが分かってくれる人でよかった。うん、いい感じだよね。送ってはくれないと。あ、まだわかんないか。結構楽しかったな。ああ、よかったよかった。なんかすっきりした。あれは佐伯くん用なのかな。うん、先生とか誘いないしね。うん、ちょっと遅いな。お、送ってやる。あれあれ、惚れちゃいました、私に。ありがとうね。どういたしまして。じゃあまた。うん、やめろよ、変な爆弾つけんなよ、もうやめてくれ。よし、ストレス97。あとこれ100になったらあれ破裂すんのかな。心が。よし、ひそかとどめをお願いするぜ。ひそか。お、徳川先輩と思ったらデートが来た。やっと見つけた。はいはい。ねえ、今度の日曜日って空いてる？空いてるよね。今は空いてるけど、ひょっとしたら倒れるかもよ。ひょっとしたら倒れるかもしんないよ。遊園地行こう。遊園地好きだな。遊園地好きだな、お前。うん、いいけどさ。それじゃ決まり。およ。オッケー、うん、楽しみにしてる。いや、それじゃね。ここまでの中になるとあっちから誘ってくれるから楽ですね。うん、これは助かる、本当に。日曜日が2つ使わないで済むもんね。うん、こっちから誘うときもそうすればいいのに。学校で誘えばいいのに。全くもう、さあどうしよう。まあひたすら水島と遊んでみるか。あー、水島と遊んでるとストレスがたまる。あーあ、また祝日多いな、5月祝日。あ、それそうか。ゴールデンウィークか。え、どうしよう。じゃあもうひたすらひそかと遊ぼう。でデートと。で5月なんだよね。で、そう、あのこの玉がなんかあったかさを表現してるらしいですね。え、変わるの？ん？あ、なんか変わってる。なんか黄色になってる。これあったかくなってると黄色に近い暖色系な色になるってことか。春だからこのぐらいでいいのかな。さっきテル君に怒られたのは何だったんだろう。うん、分からんな。これじゃ寒い？さすがに寒い？ピュア。どうなんだろう。緑。緑。いや、春って気を抜くと結構寒い。あ、でも5月か。いや、でもこんぐらいいいだろう。これ取ったらもう夏ぐらいだもんね。うん、このぐらい着てていいだろう。この組み合わせもしょっちゅう着てる気がするけどね。今年3年生になってからはしてないよね。うん、ボトム
まあまあまあこっちでもいいか。うん、オレンジ白白ってのはやってない気がする。はい。で、アクセはチェリーイヤリングで、レッツゴー。今緑っていうのを覚えとこう。緑できたよ。遅れちゃったかな。あ、ナンパされないね。ごめんね、心配した。もうしたよね。遅い、心配したんだからね。はい。は、その服。あ、よかったよかった。怒ってる感じではないね。うん、へえ、似合うじゃん。はいはいはい、いいよ、すごく。よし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 、よかろうよかろうよかろう。あったかさはじゃあこれでいいってことだな。うん、そういえば今日はレースがあったんだっけ。あー、じゃあ行くか、羽ばたきグランプリ。面白そうだね。うん、そっちにしよう。よし先輩。うん、レース始まるよ。俺の最速理論を最速理論を証明してやるぜ。はあ、はあ、バイクってすごいな。もうバイクか。今日は加速感がすごいよね。スピードが全然足りないやん。これ 何にこだわってんのこれ。え、もうこれしかなくない。これ否定的だし、音うるさいよね。スピードが全然足りないも否定的だ。加速がすごいよねでいいんじゃないか。うん、うんうん、ものすごいスピードで走ってくよね。うん、まあ良い感じえ、なんだ今回の選択肢、バッチリはないってことか。やっぱり先輩と遊ぶのが一番楽しいや。だろ。また遊ぼうね。おう、じゃあまた海岸で語り合うかねえ、この後時間ある？うん、どっか寄ってこうよ。遊園地の後に時間あるって珍しいよね。普通遊園地って結構ギリギリまで遊んだりするけどうん、だから大丈夫ですよ。決まり、うん、それじゃあ行こう。できる限り遊ぶよな、遊園地行った時って。ところで、もしくん、何？夢についてどう思う？あ、違った、恋愛についてになった。恋愛についてか。まあいいでしょう、これしかないな。どんな恋愛がしたい？ストレートなの？これストレートのようなカーブのような微妙な質問。先輩、うん、熱でもあるの？それとも悪いものでも食べた？いや、あの、多分天然キャラです、徳川さんは。根津もないし、悪いものも食べてないよ。ちょっと気になったから、行っちゃいなよ。相手のことを考えたとき、うん、楽しくなるはずなのに、寂しくなったりするのは嫌かな。何を抱えてるんだい、君は。どうした？その人との間に、うん、どうにもならない壁があったりすると、壁そうなりがちなんだけど。壁があるんですか？ちょっと取り除いちゃいなよ。、うん、なんでこうなっちゃったんだろう。え？ちょっと心を開いてみなよ、天地くん。なんかあるな、これやっぱり。うん、どういたしまして。はい、それじゃあ先輩、またね。なんだろうね、うん、なんなのかな。どうすればその壁を破ることができる。ストレス99 で運動やばい。密かと遊んでるとすごい勢いで運動が下がっていく。やばいやばい、100切るのやばい。じゃあ運動して、あー休みか。よし、じゃあ早速あのランブル坊主をねやっていこうか。ランブル坊主はイベントホールでいいんだよな。うん、イベントホール、よし。あ、しばー、もういい加減来いよお前。しばです。はい。ああ私だ、用件言うぞ。来週も前世でも言ったけど仕方ないよ、君が来てくんないんだから。うん、仕方ない、イベント会場。11日にランブルボス行かないか。暇だから。ほら好きなんだろランブルボス。わ、うん、かった。はい、11日が来ないかな。もうしょうがないやつだな。お、天地くんいるじゃん。天地くんなってる、よかったよかった。佐伯くんだ、佐伯くんだ、てるたん、てるりん。さすがにてるくんでいいんじゃないですか。ダメですか。あ、いけたいけた。てるくん。徳川。よう。よう。よかったら一緒に帰らない？うん。ちょっと高校生の恋愛について語ろうぜ。うん。ちょっと壁を抱えてる若者がいてな。俺急ぐんだよ。知ってるだろ。行くぞ。うん。君と同じようにちょっと装ってる子がいてな。うん。
その子について相談したいんだが、楽しく下校した内容がないなんでだ。おー、ストレスすごいな。どこまで行くんだ。病気になった。やっぱ100超えるとなるんだな。どうしよう、鬱だ。どうしよう、こなんかクラゲみたいだな、この絵。これにしよう。来るよな、来るよね。留守録が入ってる。誰だろう。俺。あ、そうだそうだランブルボースがあー、このタイミングでやってしまったか。あの、せめてさ、せめてあの、病気になりましたって連絡ぐらい入れてくださいよ、リオロスさん。いや、間違えてない。とにかく待って、やばいやばい、ハートブレイクする。これはする。しまった、今日デートの約束してたんだ。いや、仕方なくない、これ、これ仕方なくない。え、これでアマチ君来なかったらどうしよう。え、来ないよ。え、ガチで来ないよ。来た来た、あーよかった。え、これで隣の小学生か、リオロシャーンだったらどうしよう小野田千代美だったらどうしよう。あー、来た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 、よかったよかったよかった。わ、アマチ君どうしたの。ニヤニヤ驚いた、うん、びっくりさせようと思ってさ。ついでに壁破っていきなよ、ここで、うん、へえ、もっと散らかってるかと思ったけど。お、何見てんだよ。片付いてるじゃん。勝手に見るんじゃないよ。えらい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 それはともかくさ、うん、無理しすぎて倒れちゃうなんてボケボケだよね。お、心配した。先輩らしいというか。メロン持ってきた。メロン、あの、前世の彼氏はメロン3個持ってきてくれましたよ。君は何持ってきてくれた。メロン3個持ってきてくれたよ。ちょっと直して、うん、学校早く来てよ。先輩がいないと退屈だし。だろう本当の自分を出せる相手がいなくて寂しいだろう。もしくん、うん、頑張るね。頑張るって、先輩頑張りすぎて倒れたんでしょそうだな、忘れたの。君と一緒に運動してて倒れたな、うん、そっか。それが先輩のいいとこだけど。おおお、あんまり無理しないでよ、ね、うん、頑張るよ。それに、うん、僕すっごく心配したんだから。お、そうそう、ちょっと本音見せていかないとな。やだよ、うん、やだよあ、うん、それじゃあもう帰るね。あれ、病気うつされた。病気ってじゃね。おう、で、あの、前世の彼氏はメロン3個持ってきたんだが、あれいいとこと言ってたけど、浜地くんのおかげで元気出ちゃった。よし、あ、これはあれでしょ、リオロシャンでしょ。あ、電話だ。あ、ほら、来た来た来た。小野田さん、どうしたの。病気だと聞いたから心配で電話しました。お前も家まで来いよ、メロン持って。うん、元気がないときは体にいいもの。だから、そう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 、体にいいもん持ってこいよ。特にビタミン C 持ってこいよ。ビタミン C は野菜や、うん、ローズヒップティー、ありがとう。早く良くなるといいですね。うん、じゃあね。そっか、ここで立つ子だったらもっと面白かったんだけどな。まだ小野田千代美か。なんでだよし、休みだ。ランブルポーズ誘うぞこれ大丈夫かな、来てくれんのかな。ランブル坊主リベンジ。芝です。はい、私です。用心、これもう一回来てくれる。臨海地区イベント会場すごい待ったんだけど、この間って言ってたけど行く。あ、来た来た。それでもランブル坊主は見たい。それでも見たい。分かった。もう、いやー、よかったよかった。まあ、これで芝くんは大丈夫だろう当分大丈夫だろう。うん、一回寝よう、一回寝よう。さすがにもう倒れるわけにいかない。いや、タイミング最悪だったな。うん、そういや、そよし、デート行くぞ。これですっぽかしたらもう本当にやばい、本当に破裂するわ。で、この季節はこの緑でいいらしいから、これを維持していこう。うん、で、スポーティー、あ、でもスポーティートップがないか。まあいいか、芝くんだし。まあいいか。とりあえずハート回避用だからね。うん、適当、ああ、そう、適当に変えるとまた、アマチくんとのデートがわけわかんなくなってしまう。うん。まあ覚えとこう、覚えとこう。オレンジ、白、白だったって覚えとけば大丈夫だよね。うん、この辺の普段着なそうなのを着て。芝くんって何色が好きなんだろう。一応工学のためにいろんな色着てっか。じゃあまたオレンジと、
ピンクと白、オレンジとピンクと白、うん、これでいいや、行こう。まだ来てないみたい。あ、しかもここの待ち合わせ場所は来るんじゃないの、やつが来る。あ、違う、来ない。あれ、ナンパし来ないな今回。私も今来たとこだよ。うん、ならいいか。気配り高いからね、私そういうところの聞くよ。うん、まあいいか、まあいいかで済ませやがった。もう会場してるのか。おお、指定席だから慌てる必要はないけど。先週待ったんだろ、ずっと。うん、よく頑張ったな。うん、褒めてやる、えらいえらい。なあ、始まるみたいだな。始まったよ、前世と同じランブル坊主が。これレフェリー女の人だよね。絶対危ないと思うんだけど。うん、最高だったね。あれ？あれ？セリフが出てこないよ。あれ？うん。あ、出た出た。たまにはいいかな。あ、なんか一瞬バグったな。こういうの。いいだろう。じゃあ。必要最低限だけのことを言って去っていった。まあこれで芝くんも OK でしょ。よし、運動しよう。いやー、やっぱひそかと遊ぶのは無理があるな。うん、徳川先輩、おい、やっと見つけた。おい。ペース早いよ君。ねえ、今度の日曜日空いてる？空いてるよね。ペース早いって。うん、チケット手に入ったんだ。何の？ライブハウス行かない？ライブハウス大丈夫か君、結構嫌いな音楽多いだろう。え、オッケー、何やってる？今何やってる？なんだっけ、ジャズがダメでクラシックがダメで、なんだっけ、ヒップホップだっけ。ひかみくんだ、ひかみくん。あ、いたるさん、いたるさん。あ、ダメだ、いたるさん。なんだそれは。なんだそれは、やれた。いや、ダメだった。嫌だね、嫌だね。僕にも選ぶ権利がある。以上だ。やばい、めっちゃ怒ってる。やばい、また誘わなきゃいけないかな、これ。イタルさんダメか。よし、100人は戻った。アマチ君としぼく、珍しいコンビだね。何の話してんの？し、柴先輩、お疲れ様です。なんでお前赤くなってんだよ。なんでお前赤くなってんだよ。おいおいおい、悪い、名前記憶にねえ。おっ、天地翔太です。憧れの人なんだ、憧れの先輩なんだ。ああ、よろしく。困ってんじゃん相手。それじゃ、何何何。いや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 、何その表情。本物が目の前にいるとは、緊張する。なんでだよ。あ、芝くんってなんかの有名人なの？芝くんのこと知ってたのかな。え、何何なんだ今ので。デート行きますけど、行きますけど、まあまあまだ季節はオレンジ、白白がダメだったから。ダメだったからやってるから、まあこの黄色いスカートで、トップが、トップじゃない、アンダーがピュアでいいか。暑いかこれ。あ、でも緑のままだから暑さは一緒ってことだよね。うん、じゃあこれでいこう。なるほどな。遅れちゃった、遅れちゃいますか。それでも遅れちゃいます。なんだその格好。遅い、心配したんだからね。なんだその格好は。あ、その服。あー、オッケーです、オッケーです。はい、いつものいつもの。似合うじゃん、いいよ、すごく。だろう。で、何やってんの今日。あ、そろそろ時間だよ。うん、中に入っちゃおう。入っちゃおう。何、見て見て、始まるみたい。うん、嬉しそうに言わしてるな。なんだい。あー、これは大丈夫なんじゃないか。ビジュアル系バンドか。これは最高でいいんじゃないですか。最高でいいんじゃないですか。そうだね。ああ、よかったよかったよかった。おお。今度 CD 買ってみようか。ああ、よかった。一応自分の好みのもん誘ってきたのか。
いい感じだよね。あ、バッチリないなこれ絶対。やっぱり先輩と遊ぶのが一番楽しい。だろ。また遊ぼうね。お、じゃあまた海辺行こうか。ね、海辺行こうや。この後時間ある？うん。どっか寄ってこうよ。ちょっと顔貸しなよ。決まり。大丈夫だよ。それじゃあ行こう。おう。そろそろ何かないの？壁を、あ、なんか違うな。は、いきなりため息ついたぞ。今日ももう終わりか。おうほうほうほう。そうですね。ため息ついちゃうくらい嫌なことでもあるのは明日。そういうことじゃなくて。鈍感な先輩でごすまんな。うん。じゃあどういうこと？今日もまたストレス通りに聞いちゃうよ。先輩に大事な話できなかったなって。いや、そこまで言ったら言っちゃいなよ、ユウ。殻破ってこうぜ。それなら聞くよ、今。そうだよ、言えよ。そこまで言ったら言えって。一応僕にも考えてるシチュエーションとかあるし、心の準備もあるし。なんだよそれは。もう準備が必要なんだ。ああもう。お、いけいけ、いえ、言ってしまえ。今日は絶対言わない。あ、なんなんだ。この話は終わり。この天の弱め。もう先輩、おとぼけにも程があるよ。なんなんだよ、ひどい。壁破れよ、男だろ。ありがとう、家まで送ってくれて。それでもどういたしまして。それじゃあ先輩、またね。そう、お前普段のデートでは顔赤くしないくせに、なんで芝くんの時だけ顔赤くすんだよ。どういうことだよお前。うん、まさかのカミングアウトするわけじゃないだろ、だって。僕実は芝先輩のことがとか言うわけじゃないだろ、だって。言いたいことってそういうことじゃないだろ。お姉ちゃん。あ、はい。いる？あ、来たな、これは。これイタルさんだろ。これは絶対イタルさんだろ。これイタルさんだよね。うん。最近さ、誰かと。あ、でもクリス君っていう可能性も否定できないな。もしそうならさ、うん、今のうちにフォローして。どっちだ、どっちかな。でも絶対、さっきイタルさんで怒らせちゃったから、イタルさんの可能性は高いな。うん。忙しいぜ3年生なのに、勉強以外で。はい、というわけで、本日はこの辺で終わりたいと思います。はい、ご視聴ありがとうございました。また次回もよろしくお願いします。それでは失礼します。ごきげんよう。チャオ。